さあやっていきましょうか。バイオハザード6クリス編チャプター2スタートでございます。ブルーホースです。よろしくお願いします。ということで、まあ、ぜひねチャンネル登録ボタン、グッドボタンを押してからね動画進めていっていただけたら幸いです。さあチャプター1から振り返ってみて、半年前のゴレラ一人で無茶を、まあ、なんか本当にこう色が違うというかさ、なんかバイオ5とかまではなんかね一応なんだろう舞台はいたけど、なんかこんな感じでね集まってみんなで戦おうぜかっていうのはバイオ6ならではのっていうところがあるけど、まあ完全にこれバイオかって言われるとやっぱなんか銃を使い始めちゃうとね、まあでもそれはバイオ5でも出てきてるからな、微妙なところだよね。まあ、みんながこう思い描く理想のバイオは何か、まあ、なんかこう個人的にはやっぱりバイオハザード1なんでね、あの狭い空間を行ったり来たりしながらさ、こう戻ってきたらさっきまでいなかったはずのゾンビが窓ガラス割ってベーって出てくるのさ、ああいうこうちょっと閉ざされた空間でのゾンビってやっぱり非常にね怖いものがあるっていう面白いものがあるよね。みんながね、どんな風にバイオをね、愛しているか、みんなそれぞれがバイオ愛を持っている。また、こんな動画を見てくださってる。Yes, I know you're nervous. ピン・マコーレイ。あれ、マコーレイ。ピン・マコーレイ、あれどっちだった？あ、わかんない。何回も見てるのにな、新人ちゃん。なんかもういかにも新人ですって顔してるよね。で、まあ、イアーズはね、こうやっぱり、この、前に、なんだっけ、ヘブンリーアイランドだったっけ、漫画、皆さん漫画あるの知ってる漫画、バイオハザードの漫画、2冊くらいあっちゃう、3巻分くらいあるのか、3巻分くらいあって、で、その中の第2作品目に、ピアーズが出てきて、マルハワデザイアとヘブンリーアイランドと、あとなんか、もう1個なんかあったらしい、あったらしい、ちょっと知らないからあれなんだけど、で、それにピアーズが出てきてて、ピアーズがすごい、こう、大切に見せられてて、痛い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 、いきなりや、完全に床にめり込んでる。で、なんか、隊長？で、そこでね、出てきた、そのピアーズの先輩に当たるキャラになるのかな？女、女性キャラが出てきて、その女性キャラが、その作品中、おぉ、なんか味方っぽい。歩き方してたり、あった、ま、いるときはノックしなさいよちゃんと。そのなんか死んじゃって、そのこういうバイオテロが起こる、バイオテロが起こっている環境の中でこう生き残るとかっていうのはすごく大変なんで、あのあえてああいうちょっと厳しい態度を取ってっていうのと、あとやっぱりその感情をねあえてこう見せないように、感情的にならないようにするためにあえてちょっと若干冷たい態度を取ってるみたいな、まあ、これは勝手な個人の考察なんですけど、そんなところですね。さてさて、相変わらずの歩く爆発物陳列でんで、えいたうれコッパみじん、こういうまあ、テロって結局その国家を脅かすからとかさ、そこで住んでいる人たちを脅かすからっていうので、あるからまあ一見悪いって扱いされるけど、おおやばいやばいやばい、寝てて、寝てたはずなのになぜか一回立ち上がる。そう、建物は全然破壊されない頑強さ。でもやっぱテロを起こす人たちもな、正義があるんだろうな、僕は断固反対ですけど、だからといってね人を殺していい理由にはならんから、こういう場合ってどうなんだろう、そのいわゆるテロじゃないですか、戦争の時とかもそうだけどさ、なんかその要は人を殺すわけじゃん、でも通常って人を殺しちゃダメじゃん、当たり前だけど、隊長は、なんぼ撃っても死なないからいいかなと思ってるんだけど。隊長、前のパートでもめっちゃ溶けてたもんね、隊長ね。どう？うい。どうぞ。
あ、違う。あれカウント出なかったのか。で、こっちでちょっと進めない。うん、You're sitting ducks out there, Alpha. Get inside that building. 何を正義に。Are these the new species HQ was warning us about? Bullets don't even phase them. This ain't a normal class of enemy. 違う。隊長か。隊長、ちょっと、おー、来た来た。ようこそー。リンクが一瞬で溶けるんだよね。まあまあ、これ残酷かもしれないな。爆発するよりもさ、爆発したらさ、もうなんか一瞬で終わるからあれだけどさ、その、溶けるって、なんかね、溶けるっていうのはやっぱなんかちょっとこう そこまでの苦しみみたいなのがあるから結構しんどいよね。何だったっけな、硫酸で本当に体ってこうなっちゃうのかなと思ったのが、あれそうってみんな知ってる、デレレンデレレンデレレレレンデンってやつ、恥ずかしくてそういうのがあって、okay. で、その層の何番だったっけな、あれ4か5だったかなに出てくるのがので、あの体の真ん中と出っ腹に硫酸を注入されて、そのまま上半身と下半身が分かれて死ぬっていう、そういう設定が設定というか残酷なシーンがある。まあ、硫酸って怖いよね。あの、なんだっけ、女帝だったかな、女帝っていう漫画があって、ちょっとハマってよく言うと、女帝、あ、これ待って、硫酸時間ないけど、女帝っていう漫画があって、そこに出てきたね、なんか性悪女が主人公の女の子に硫酸をかけようとしたけど自分の顔にかかって終わったみたいな、まあとシャブ好きにされちゃったとか、まあ結局だから、だあの人を貶めてね、成功しようとかっていう人は、まあ、僕ダメだすげえ幼稚園生とか小学生みたいな感じになっちゃってる。そうまあだから自分がね、まあ、確かに早いのは自分が成り上がるよりもなんか他人を蹴落として自分の地位を保ったまま勝手に人が落ちていくっていう方が確かに早いんじゃないかっていう説はある。てかまあ実際そうだと思うし、だってね、自分がなんかコツコツ出世するよりも先輩上司がね退職していく方が、あの自分の地位が早くなっていく可能性なんて十分あるもんってことだからさ。なんだけど、やっぱりね、確かに実力を身につけていって、あの、その、なんていうの、地位だったりとか、データだったりとかっていうのは長く続けていくためには、結局、その自分がね、成り上がっていくことが大事なんじゃないかなって、どう思う？そうか、カッチカチやぞ。そうだよね、って思うんですけど、まあみんなどう思うかだよね。ゴリラパンツ！あ、一応食らうんだね。食らうけど、ああ、なんか微妙だね。なんか走ってくる。隊長走ってきた。これ、やっぱ弾速きついな。やっぱあの弱点のところ以外、食らわなさそうだね。いくら顔面をぶちのめしたところでも仕方がないから。おりゃ、おりゃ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 。これかっこいいよな。あれはでもどういうダメージなんだろうな。腹打ち、水にあのお腹から落ちてバッシャーになるみたいな。ういー、では登りましょう。何ボタン、スペースか、大正解。イエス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 、スペースがあるかなと思ったけど、ふい、抜き差しボーイ、穴という穴に棒差し差ししてやろう。わー、来たー、遅い。てか思ったけど、こいつこれにやられるってことは装甲車いっぱい持ってったら勝てんじゃないかって思うけど、意外と可愛いんだよ逃げ方が。結構可愛い。よし、じゃあ、違う、行きたいんだけど一旦戻ります。なぜかというと、僕は欲しいものが、
They're giving them new stuff. They can make any kind of freak show they want. Move in! Give me a minute. よし、あのね、クリスはこれ持ってるけどね、持ってないからね、意外と、ね、リアルは初めてだから持ってないんですよ、残念ながら。だからそれ持ってかなきゃいけない。アサルトショットガン、ここでアサルトショットガンを出してくるっていうのがなんとなくやっぱバイオワンをなんかホースストさせるというかさ、レッチュールおります。アイテム欄がパンパンやな。まあいっか、しばらく。この硫酸弾が一番自分も事故る可能性が高いので、まあ、そこら辺のスリルがあって面白いけど。でぇー、あ、そういう倒れ方なんだ。なんかてっきり、なんか観音開きになってる。まだ敵出てきてる。これ全部弾入れるっていうのかな。なんかチュラチュラ一瞬で敵。あ、めっちゃ走ってる。めっちゃ走ってる。あ、出てた。いやまあ装甲車だったら別にそんな苦労することもなかろうと。隊長、だから隊長なんですぐそうやって車線に入ってくんのさ。車線に入ってあんた溶けたいの。物好きやね。あいだだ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 、危ない危ない。なんか溶け方がなんか結構リアルな感じ。シュエー、これ間違えて柱を打って自分が溶けることになるかもしれないから気をつけなきゃいけない。オッケー、アイテム取ります、拾います。さて、どこまでやるかだよね。これがね、超気になる。走る、出てきてるね。ウリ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 、あれ上いる？あれ、あ、装甲車潰れ、潰された。装甲車のタイヤってどうなんだろうね。なんかこの間さ、なんだっけ、アベマだったっけ、だいぶ前か、3ヶ月くらい前かな、3、4ヶ月前くらいかな、になんかさ、暴走車はタイヤを打っても止まらないみたいなんで、アメリカの警察がそれに撃たれた、俺が撃たれた撃たれてなんかこう死んだみたいなさ、あ、撃たれて死んだじゃない、止められなくて結局なんか死んじゃったみたいな。ちょっとそれとなんサムネしか見てないから中身見てないかわかんないけどね。なんだけど、まあこの話はどういうこと、どう溶かしていこう。そうだ、よいしょ、でいい。やばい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 、筋肉自慢の上半身裸野郎が。そうはならんやろ今の。なんでこっち向いて飛んでくることに。逆や、逆じゃん。ほいほい、あ、ちょっと待って、こいつらも、こいつらもあれか、降りて、降りてきてる。最終は無敵ターンってやつか。ほい、オッケー、ショッケー、登ります。あ、ちなみにこのチャプターはね、なんかね、1個目と2個目が取れてなかったから、あのエンブレムがね、あの、そうだ、趣旨の説明忘れてたよ、全然しなかった、ね、一応僕、あの、今回のあれはエンブレムを全部取っていって、でみんなでアーカイブだったりフィギュアだったりっていうのをシコシコと見ていこうっていう、そういうパートなんですね。だからそれもその回収のために今 I need you to blow this fence. I'm on it, sir. Setting charges now. ほら、エクシー、あってー、まあ、だからなんでこっち、お前まっすぐフェンス、あーあー、無駄なダメージ受けちまっただ、あよ、あー、やっちまったやっちまった。体調溶かすので一生懸命なのにさ、これはやっぱ硫酸弾ってのは危ねえな。バイオのその何弱点特性みたいなのってなんかあるのかな。こいつには、あの、なんだっけ、こいつにはあの爆発物陳列剤がいいとか、こいつは固まらせた方がいいとか、こいつは硫酸弾で溶かした方がいいとか、なんかリッカーハンター系だったらそのいいと思うんだけど、それ以外の敵だったら誰の、
でも今回あれだね、ハンター系が出てきた。覚えてねえ。多分出てきてないはず。なんか全くだから新しい系の、ね、なんかあれ隊長左利きになってなかった今。隙でもいいんだけどさ。どうせゴリラ。そうゴリラが重火器使ってること自体がおかしいからね。こいつ多分取ってなかった。でもオッケーそう。甘いわ甘いわ。接近戦では銃の方が早い。覚えておく。Working as fast as I can here. Hang in there. 時間がかかるな。ああそっか。あれをあの車体を持ち上げるだけの。じゃあ分かった。爆発物を設置するよりも登る方が早いと思うのは私だけでしょうか。あー出た RPG 野郎。世界の終わり。もう一回世界の終わりがいる。あれ。こいつ全然。おお前それは危ないそれは危ないぞ。ゼロ距離でロケランは危なすぎる。登ります。あ、いた。うい落ちた。ごちそうさまでした。ケイ、あ、隊長落ちていいよ。 How much longer, Finn? ここは俺の巣箱なんで隊長落ちて、さよなら。さよなら隊長。参加また来て。中道ほいほいほい。えい、まだ来る来る来る。でもまだ長えな。ようやくピザが完成しつつある状態だ。オッケー爆発しさん。ほいちょほい。オッケーここってあれなのかな、爆発じゃない、あの爆発物陳列剤じゃない、それは俺だじゃなくて、この爆弾が設置完了するまで敵無限でもなさそう。でもなさそうだったよし、じゃあここをクリアしたら一旦区切りがいいところになるから、そこまでやって終わりにしよっかね。はい、じゃあよろしく。あれちょっと全然え、あ、こんなとこあったんだ。あ、知らなかった。初めてだ。へぇ。ああ、ちょうどいい。次。ヘッドスライディング。かっこいいよね。残念でした。でも、登ったらなんかいけそうな気もするんだけどね。はい。まあ、ちゅうことで、今から、橋での、激戦が行われるところなんだけど、まあ、一旦区切りがいいところまで来たんで、この辺りで終了とさせていただきたいと思います。この辺り、あの辺りって橋のどっかにね、確かあったはずなんですよ。うん、なんだけど、まあちょっとそれはいいとして。はい。ということでね、まあ、今回のパートも最後まで動画ご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。また次回パートでね、お会いできたら嬉しいと思いますので、ぜひチャンネル登録ボタン、グッドボタン押して、明日もお待ちください。ということでね、本日の動画以上とさせていただきます。最後に。お約束。ではまた次回お会いしましょう。さよなら。バイバイ。